アイビスエベリーナすごい格好してるな。OG エベリーナ来たぜ。おめ、うちにも来てくれた。おやんギリギリ。てかよく見たらなんかすごいスケベな格好してる人だな。まあ変質者だよね。エベ校の寝室王子が食われるってマジ？全身甲冑で覆いながらなんで南半球だけって疑問はある。排熱だろう。優がお使い出せって言ったから。全身甲冑ってことは貧乏っちゃまスタイルってこと？どこで優に捕まってると思ってる。まあ大体の甲冑って前面に比べて後面は薄めだし。そんなエベリーナの実装がロゼルヌと同時だから知女のダブルキック扱いだったなんてひどい。てかなんとなくだけどエベリーナさんも北の出身の人なん？そうだよ。北の国ってドスケベの国では、よく見たら胸だけ革バンドに見えるなぜ甲冑着てて急所大老の心臓と肺を守る部分が革なのか。敵の視線を奪うんだよ。守れと言ってる視線誘導してどうする。いやそもそも視線誘導したら攻撃もそこに来るだろ。セクシーコマンドーだよ。